希望なし。ワープゲート黒霧の復活で逃げる場所が消えた僕のヒーローアカデミア、黒霧の一手により想定しうる最悪を迎えます。ヴィラン大集合。エンデバーさんを軽く超越したダビさん、トワイスに変身したトガヒミコ、おそらくハリマ王子の子孫コンプレスとマキアさんの回収、さらに新シガラキも個性で完全回復されるであろう救いようのない現在です。そして一番の問題はトガヒミコが手に持つもの、爆豪さんに続く犠牲者が出てしまいます。アスイさんと同じ現場にいたウララカさんは大丈夫なのか、一緒に考えていきます。ナンバー374、バタフライエフェクト。プルスルトラどうもこさんじです。いつもご視聴ありがとうございます。本日は最新話の動画となります。ジャンプ本書内も含むためネタバレにはご注意ください。では早速いきましょう。この最新話の冒頭、いきなり興味深いシーンが来ました。白雲はがっつりいそうです。そう思わせるのはこの瞳。ずっという擬音とともに場面が暗転しました。その時明らかに瞳が上に移動しており、黒霧の目に変わっております。そう考えると前回の描写は黒霧と白雲が半分半分だったと言えますし、前回は浮かび上がっていた白雲の絆創膏も消えていました。今後ショート動画で僕小三治が黒霧が復活すると思っている理由をご紹介させていただこうかなと思います。この白雲復活は期待せざるを得ません。これがないとマジでヒーローを勝てないです。ホルコ先生によってまたエッチなお姉さんが生み出されました。このお天気お姉さん曰く、巨大な積乱雲があり、短期間で大雨が降ったり落雷の可能性が高まるそうです。この積乱雲は読者が思っている以上に大きな影響をヒロアカに及ぼす、そんな可能性がございます。ここでの可能性は4つございます。まず1つ目の雨ポイントは、海外から飛行機に乗って応援が来る可能性がほぼなくなりました。ヒーローが飛行機に乗って助けに来ることが王道パターンですが、飛行機がないとその王道はできません。そう考えた時、天候を無視できる最強海外ヒーロー、ガチで1人とかぐらいしか来てくれないんでしょう。続いての雨ポイントはかなり痛い。炎系個性の機能停止です。まずエンデバーさん、そしてトドロキくんの半分、爆豪さんなど雨によって戦えなくなるヒーローがいます。これを考えると、爆豪さんが死ぬ前に爆豪ママが、あの子雨嫌いなのよねと呟いた意味も見えてくるかもしれません。このセリフの意味は、雨が降っている間は爆豪さん眠ります、そんな意味が考えられます。このセリフ、実は僕小三治的に意外と謎でしたので、爆豪さんの冬眠を意味するのであれば意外と納得できます。もしかしたら堀越先生は雨が降っている間にやってみたい展開があるのかもしれません。続いて3つ目の雨ポイントは、逆に天気を味方にできるキャラです。電気を帯電できる雷や風を操る夜嵐稲佐などがいます。他にも活躍しそうなキャラがいたらコメントでどしどし教えてください。そして最後の4つ目の雨ポイントは、止まない雨はないです。これは僕小三治が小さい声で提唱しているヒーローズライジング映画第2弾の先取り説に、この雨は該当します。映画では天候を操るヴィランナインが暴風雨をぶちかまし、島が絶望的になりました。しかしその天候を晴れにしたのは2人のワン・フォー・オールでした。皆さんの中でも想像が膨らむところでしょう。この話はエッチなお天気お連さんが指摘したとこです。これは本来火災積乱雲についての言及でバタフライ効果であるという話でした。ブラジルでの蝶の羽ばたきはテキサスでハリケーンを起こすか、この言葉はバタフライ効果の語源で、次の話に彼女はつなげました。光る赤子から始まった超常社会はカオスに飲み込まれる定めなのか、これが超人社会が結局カオスという名の超常黎明期に着地するのか、パッと見はそういう話です。ここで面白いのは、バタフライ効果には元ネタがありまして、それがカオス理論です。世の中にはたくさんの法則があり、その法則に基づいて様々な生活が成り立っていますし、予測がされたりします。例えば天気予報もそうです。たくさんの法則や傾向から天気を予測します。ですが天気予報は外れます。この事象がバタフライ効果、カオス理論と呼ばれています。この理論はちょっとした数字の変化で計算予測結果が大きくずれてしまうことがある。これが蝶の羽ばたきでハリケーンを起こすという例になります。そして物事には常に例外があるので、この天気予報の予想通りにはいかないこともあるし、世界のたった一人の力で世界が大きく変わるかもしれません。そう、カオスは必ずしもネガティブな意味ではないこと。バタフライ効果の話を分かりやすく伝えるために、ホルコ先生はエッチなお天気お姉さんを読者に挿入したと言えます。その世界を変える一人は誰なのか、シンプルにデクたちという見方もできますが、アメリカの誰かに向けた言葉で誰か一人増援に来るかもしれません。ダビさん強すぎるます。
リンを使ったらトドロキくんは動けない。トドロキくんなら体温調節ができるのに、ダビさんが遥か上にいる。トドロキくん目線は非常に違和感を覚えるでしょう。ですが読者目線だとダビさんはもう死んでいるから、リコンと全てのエネルギーの源、炎の個性が、この二つの掛け算がダビさんを生かしプルスルトラさせていると言えます。そんなダビさんの姿は映画9のような章になっており、ダビさんはカオス理論に該当するかもしれません。このダビさんは実際に火柱を立てており、火災積乱雲の大きな要因でもあります。超といえば、新死柄木が覚醒した時の描写も超でしたので、堀越先生にとって超は超越者なのかもしれません。またダビさんはステインの意志を継ぐものだと全面戦争で宣言した時、たった一人の執念で世界を変えられるともしており、実際に世界を変えてしまっております。この凄さを日本語にするなら、ドクターは、堀越先生は、天候を変えるナインの個性を、神ごとき力と称していました。またそのダビさんは体質に問題ありだったし、最高傑作、トドロキくんが嫌がっていた血の、パパの血を肯定するどころか、悔しがってしまう展開を迎えてしまい、驚きの立場逆転現象です。なかなか複雑な展開です。まあ結局、飯田くんの活躍もないまま、ダビさんが退場した神の空戦、飯田くんがジェットで移動するんでしょうか。さあ、モノマくん頑張っています。頑張っていますが、無情なことに、黒霧が直接ゆうべ高校に移動します。案の定、相沢先生とプレゼントマイクがいるので、ここで黒霧は少したむろする可能性もありますし、さっさと新死柄木を回収して、ジ・エンドの可能性もあります。この場にはデクもいるので、デクが黒霧を改心させる、この可能性も想定されますので、非常に気になるところです。軍画山荘にみんな集合です。戦績のアホ、ビンビンです。まだまだ次元まで余裕がありそうです。アホが井口くんを信頼していた理由がここでわかりました。アホの持論は青春時代の経験が人の一生を決定づける。これは一般的な話でもありますが、ヒロアカでもこんな話がありました。パワーローダー先生のセリフ、常識とは18歳までに身につけた偏見である。アインシュタインが残した言葉だ。イノベーションを起こす人間ってのは既成概念にとらわれない。さあ、ここでカオス理論バタフライ効果を考えるなら、大人は常識を超えない、革命を起こせない。一方で A 組生徒たちはカオスを引き起こしうる、そういう意味を堀越先生はこの最新話で伝えたい可能性があります。戸賀卑弥呼により間接的な復活です。彼女は水族館におり、うららかさんたちと対面しておりましたが、ここ半年ほど全く音沙汰ありませんでした。そしてトゥバイスの手にはアスイさんのゴーグル。最悪な展開です。トゥバイスの白目がここまで怖く見えてしまう展開。おそらくここもバタフライ効果なんでしょう。戸賀卑弥呼という幼い女の子がトゥバイスの血を手に入れ、警告の一手を世界を変えうる力を手にした、そんな話も考えられます。この戸賀卑弥呼を止めるのは誰なのか、僕小三治的にはステインかなと予想しております。ここにはダビさんも合流しますので、かなりステインしてきました。しかし軍画三層という座標的にオールマイトと仲良くなっていない限り希望薄めですが、ステインさんならやってくれそうな気もします。そして戸賀卑弥呼は何をしたのか、マジで気が切れないです。次回も非常に楽しみです。本作動画は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければコメント欄にコメントをお願いいたします。またチャンネル登録と高評価もお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。戦争がバイバイ。